これクリップアップ。代打が来ましたな。代打ね、お名前をどうぞ。はい、チンと申します。よろしくお願いします。中国の方。はい、なるほど、そういうことなんですね。僕はまず下ネタを考えてしまって、すみません。チンさんは急に代打で呼ばれたんですよね。はい。なんかどっか悪いとかあったんですか。まあ、僕にはないんですけどあ、でも最近応募してくれる人絶対私じゃあ出たかったのに。まあまあまあ、チンさんはでもまあそのことで呼ばれたんですもんね。あ、でも仕事で結構疲れてるんで。疲れてるんですか。仕事は何なんですか、チンさん。あ、カメラマンやってます。カメラマン。はい。それはスチール、もしくは動画、何のカメラ。あ、動画の方です。ジャンルは何ジャンルなんですか、チンさん。ドラマとか映画の現場で撮影助手やったりとか、まあ、照明助手やったりとか、そういう力仕事で。へえ、はい、そうなんですね。で今もそういうじゃあエンタメ系のカメラマンをやってると。はい。で何が困ってんの。疲れてるんです。疲れてる。悪いけど世の中みんな疲れてるから。ちょっ作ってんな俺今。ああ騙されねえぞ俺。今作ったな、陳さん。あ、そうなの？前から知ってんの？あ、前々から。そうです。それは前から僕のこのチャンネルを知ってるんですね。どう思ってたんですか？実はその辺見てないですけど。わら、どう？おい、おい、こら、おい、チン、こら、なんで出たかったんですか？なんか楽しそう。いや、ね、楽しいには何でも条件っていうのがあって、普通の慢性痛に苦しんでて、はい、苦しんでる方が僕のストレッチを受けてそれが良くなった、うわーいでは楽しいなんですよ。痛いってことかあるんですか。ないやないかい。腰とやっぱり肩がすごく痛いんですよね、うん。まあ、疲れが溜まってるんで、いつも重いものを担いだりとかしてるんで、まあ、ユンケル飲むとなるよね、それは。チンさんの体が今どんな感じか見てみよう。大したことねー。なんだろう、すごく悪くもなく、すごく良くもなく、ザ・中途半端。あ、これがまあまあ行くけど腰は硬いんだね。神経ストレッチ今までやってまいりましたが、今回は筋系ストレッチのみでいきたいと思います。うるりゃ吐いてニュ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 インと。でも筋系ストレッチやるのが早いんだな、これな。これクリップアップ。これ押しながら伸ばし、押しながら伸ばして、ちょ、なんで出るんだよな。あ、小さい中国のがいい。電子の全然中国。よいしょ、ほいっ。これを見るのは初めての人は新鮮かもしれないから。私この筋系ストレッチの方がキャリアが長いので、これ全部目つぶってもできますからね。あ、これ硬いんじゃない？これこうしてギュッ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 、よいしょ、ギュッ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 、オッケー。ちょっと今睨んだの、陳さん。ここに腸骨筋ってある。腸骨筋を伸ばすの。触らないで、私の手を触らないで。私には妻子がいるの。触らないで。触らないで、ここにいて、ほら、こいつ。やってやる、やってやる。陳さん運動しないの？運動します。最近はしてないです。どっちだよ。普段はどういう運動するの？ジョギングぐらいですね。ほら、さすが。が、絶対やってねえからジョギングなんて。が、特にいらない。ただ乳首をつまんでるだけだ。が、なんでにらんだの今。リアクション芸人なんだな、本当は。あーどっ、まいなーうわー口開けて。あーほらの筋肉、唇と鼻がついてる、上唇美容空虚筋、眼輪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 筋。なぜか、この人一歩も動いてないのに汗だくです、ね、さあねえ、よっしゃ、ゆっくり前屈してみてちょうだい。あ、行ったんだな、はい、来た。はい、ゆっくり反って、どうぞ。わあ、なんかすごい行った。やって、これが治ったなみたいな、こういういつもの感動みたいなのないけど、皆さん、楽しんでいただけましたでしょうか。陳さん、やるだけのことはやりました。感想は？プロレスやってますか？プロレスみたいだったね。でも体にいいプロレスだから、途中でこの人ギブアップしましたよね、なんかね。いや、もうプロレス技かけられてる。でも夢叶った感想は出なかったんでしょ、この番組に。体が柔軟になってる。
もう髪の毛ぐちゃぐちゃだけどね。もうメガネ取ってさっきと全く別人なんだけど。陳さん、この、YouTube に出たかったそうで、夢が達成できたというところでは、成功じゃないでしょうか。はい、ストレッチ医学に金子と陳でした。はぁ、ありがとうございました。治療家セラピストの方にお知らせです。金子正のようにゴッドハンドになりたい方大募集です。金子正がこの技術を皆さんに教えます。教わりたいっていう治療家セラピストの方、下の概要欄から。金子正のインスタグラム毎日更新中、フォローしていただければ金子正の銀座でやってるリアルなストレッチ結果が見れます。ぜひご覧ください。それでは